やあ春雪くん、会いたかったぞ。ところでレギオンの崩壊というものは何度か目にしてきたが、やはりやりきれないな。最初からいけすかないやつではあったが、赤いののところとは縁も深くなってしまったからな。だがこればかりは我々にはどうすることもできない。と、もうこんな時間か。残念だがそろそろ戻らないと。ああ、ではまたな、春雪くん。それでどういうことか説明してもらいましょうか。カラスさんには聞いていません。私はサッチャーに聞いてるの。赤の王と決闘、私たちに相談もなしに。一歩間違えればもう二度とこうしてみんなで集まることはできなかったんですよ。落ち着いてください、風鈴。幸いサッチンも無事だったんですから。ダメ、二度とこういうことが起こらないよう言うべきことは言わなくちゃ。でもサッチンもすごく反省していますし。ああ、もうういういったら、可愛い上に優しいなんて卑怯よ。いじめたくなっちゃ。本当に悪かった、つい勢いでだな。勢いで許されるのは告白と結婚だけです。うん。まあ、プロミネンスがネガネビュラスに合流することについては歓迎しますけどね。そうだろな。確かに心強いのです。赤いのとレパードは今頃プロミの面々に事の顛末を話しているはずだ。最終的にどれほどの戦力が残るかは不明だが、我々にプラスになることは間違いないぞ。ということは当然プロミネンスの領土もネガネビュラスのものになるんですよね。明け渡しはどうするの？話し合いでなんとかなるもの？いや、ゲームルールにのっとった手順を踏むことになるな。次の領土戦で我々が形式的にプロミの領土に侵攻し、あちらに無血開示をしてもらう。万が一他のレギオンが攻撃してきたら？そういうことだ。領土の統合は確認後、メガネブラスへの正式な加入手続きを経て晴れて合流ということになる。それでだ、幹部会議に赤いのとブラッドレパードを呼ぼうと思うんだが、異存はあるかい？異議なし。まさかレパードと顔を合わせることになるなんて、わからないものね。スカイレイカーとブラッドレパードのライバル関係は有名です。その二人がタッグを組むことになれば他のレギオンには脅威でしょうね。リアルで会うのは初めてですか？ええ、もちろん。ですよね。というわけで来週の領土戦はやることがたくさんあるぞ。段取りよく頼む。人に言う前にまずサッちゃんは自分の行いをよーく反省することね。はい。
こんにちは、カラスさん。空飛ぶバイクとか？そりゃもう。さてと、そろそろ失礼しますね。NP。 面白そう。気持ちはすでに切り替えた。あとは楽しみなことばかり。ケ、落ちる。これを渡しそびれていた。礼には及ばんよ。私が勝手にしているだけさ。ではまたな。ハル。ハル。おはよう、ハル。なかなか返事してくれないから無視されてるのかと思ったよ。そんな熱心に何を考えてたんだい？なるほどね。でもあながちその憶測は大きく外れてはいないかもしれないね。バイクに限らずさ、僕らのアバターはみんな各個人の個性や過去、トラウマに基づいて形成されているよね。それと同じようにレベル10になった時のあり方も個人で違いがあるのかもしれない。春だったら、そうだね、あの世界で最高のスピードが得られるとか。実は昨夜僕もレベル8になったんだ。ありがとう。でね、レベルアップボーナスの欄に僕のアバターの全過去ログ閲覧なんてメニューがあってね。ピンとこないって顔してるね。つまり限定的なサーバーとのアクセス権なんじゃないかと思うんだ。いや、正直その時は僕もピンとこなかったんだ。メニューには他に必殺技のパワーアップとかいろいろ魅力的なのが並んでいてさ。でね、ここからは推測だけど、僕がレベル10になったらってさっきの話さ、ハルと話しながらふと思っただけなんだけど、もしかするとサーバーとの完全なアクセス権が得られるんじゃないかな。うん、いまいち伝わんないかな。結構すごいことだと思うんだけど、例えば僕だけじゃなくて全バーストリンカーの過去ログ閲覧とか加速を実現する技術の開示とか。つまりこれってマスターが言ってた開発者に会えるっていうのと同義だと思うんだけど、まあ単なる推測だけどね。それに誰かがレベル10になったらゲームが終わるという噂が真実である可能性も捨てきれないよ。そういうこと。先は長いね。この味は。
あ春雪くん、会いたかったぞ。ところでプロミネンスとの合流もいよいよだが、ん？どうしたんだい？君も意地が悪いな。と、もうこんな時間か。残念だが、そろそろ戻らないと。ああ、ではまたな、春雪くん。おっす、ハル。どうかしたのかい、ハル。ありがとう。やっとハルに追いついたよ。僕もレベル10には興味があるからね。のんびり頑張るさ。ああ、ごめんよ。そろそろ行かなきゃいけないんだ。って話じゃなくて？ごめん、まだ全然想像できないや。ちゆりさん、次のレベルを目指すだけでもいっぱいいっぱいです。ところで春、この日って空いてる？暇だったらどっか行かない？デートしようよ、デート。春の行きたいとこでいいよ。デート、まあ春らしいからいっか。あ、でも負けてかっこ悪いとこ見せないでよね。じゃあ秋葉原駅で待ち合わせね。よろしく。何言ってんのよ。こういうのは待ち合わせから始めるのがお約束なの。と、そろそろ行かなきゃ。約束忘れないでよ。楽しみにしてるからね。それじゃ。やあ春雪くん、移動を強いてすまないな。今日はこれから練馬方面へ出向き、陽度線前にそこでダイブコールして彼女らと合流する。段取りはダイブコールの後に詳しく話すとしよう。頼もしいな。では行こうか。よっ。やあ赤いの、元気がないな。自分の領土を放棄する覚悟はできたか？チッ、てめえに今の私の気持ちが分かってたまるかよ。
わかるさ。私だってレギオンマスターだ。自分が長い間全てをかけて守り戦い、仲間と苦楽を共にした領土を他人に明け渡す。それが何を意味するのかくらいわかるつもりさ。じゃあ言うな。とっとと済ませようぜ。レは手はずの確認を。領土戦開始時刻とともに加速世界へ飛び、形式上はプロミとあなたたちが対戦することとなる。我々は即時にギブアップ。メガビュの勝利で練馬エリアの異常手続きは完了する。他のレギオンからの攻撃に関しては万全の守備を敷いてる。負ける要素がねえから心配するな。我々の陣も今日は他に進行せず、現状の領土を死守する構えている。スムーズな統合を望みたい。ああ、もし裏切る奴がいたら、その時こそ私の首をはねればいい。上等だ。では後ほどあちらで会おう。け。うぜえな、いちいち話しかけんな。ちょっと思い出してただけだ。初めて領土戦に参加した時のことさ。ちょうどこんな晴れた土曜日でさ、チェリー・ルークに連れられて、ここが自分たちの領土だって言われた時は変な気分だったな。でもルークから説明を聞くうちに、こう血がたぎってさ、ここが私らの領土だ、何としても守るってルークと拳を突き合わせて。それがこんな幕引きになるとは思わなかったぜ。さ、準備にかかろうぜ。グダグダしてんのは嫌いだ、知ってんだろ。手続きは予定通り遂行され、練馬エリアがメガネビュラスのものになったことが確認されました。スカーレット・レインやブラッド・レパードはじめ、希望するバーストリンカーのメガネビュラス加入申請もつつがなく全て提出されています。報告ありがとう、タクム君。ミナも尽力してくれたおかげで、我々の領土も完璧に防衛され、混乱に乗じる輩に落とされることもなかった。感謝するよ。プロミネンスの皆さんも、多くの方がメガネビュラスへの移籍に同意してくださったようで良かったのです。赤の王の呼びかけが功を奏したのでしょう。さすがなのです。これでうちのレギオンも一気に大所帯だね。ああ、そして規定通り早速今からレインとレパードをこの幹部会議に招きたいと思うが、いいか。どうして私に聞くの？この前ポロリと私の前で漏らしていたじゃないか。レパードと会うのは緊張すると。意地悪なことを言うのね。私も子供じゃないんだから、ここまで来てわがままは言わないわ。そうか。では晴行くん、すまないがレインとレパードを呼んでくれ。よう。あ？なんか珍しくグズグズしてやがったから、私が先に来た。何か言ったかしら、カラスさん。はい。あなたがブラッド・レパード？ということはあなたがスカイレイカー？
確か前に会ったことが。あ、ええ、行きつけのケーキ屋さんの店員さんでした。まさかあなたがブラッディ・キティだなんて。はじめまして。こちらこそ。実は私もはじめましてなのですが、ご挨拶は後にした方が良さそうなのです。そうしてやってくれ。さて、無事合流が済んだところで、今後の我がレギオンの方向性を大まかに伝えていきたいと思う。おい、赤いの。なんだよ黒いの、偉そうに。ああ、偉いとも。なんせ私はレギマスだからな。早速だが、働いてもらうぞ。チッ、黒に顎で使われるったな。やっぱ統合は失敗だったか。スカーレット・レイン、ブラッド・レパードおよび元プロミネンスの面々に命ずる。君たちには当面の間、元の主戦場たる練馬を起点に、その領土防衛、近隣の侵攻に専念してもらいたい。なんだよそれ。もっと別の場所に飛ばされるんじゃねえのか。もちろん人手が足りない時には呼びつけることもあるさ。だが君たちが主に守るのは今後も変わらず練馬だ。言っておくが、別に情けをかけているわけではないぞ。元プロミネンスメンバーのほとんどが練馬在住で、そこを拠点にこれまで戦ってきた。土地勘も一種の能力だからな。今まで通りやってくれればそれでいい。チッ、恩着せがましいことしやがって。なんだ不満か。練馬を取り上げてもいいんだぞ。やるよ、やりゃいいんだろ。うっせえ。今日はみんな疲れただろう。ここで解散にするのでゆっくり休んでくれ。それから晴雪くん、君はちょっとここに残ってくれ。お説教がある。君があまりにも赤いのを気にかけるので、ほんのちょっぴりだけ私は怒っているんだぞ。できる限りのことはしたつもりだ。あとはちょっとだけ私のイライラを聞いてくれてもいいだろう。